キリト、もしかして泣いているのかい？泣いてなんかないよ。大体誰のせいだと思ってるんだ。俺、もしお前が死んだり剣になったまま戻れなかったらって、だから二度と一人で行こうとなんてするな。大丈夫だよキリト、僕はここにいる。それに君が僕と一緒に戦ってくれた。当たり前だろ、いつだって俺とお前は一緒に冒険してきたじゃないか。これまでもこれからも変わらない。うん、そうだね。こうしていると毎晩一人で見上げた夜空の星を思い出すよ。ええ、世界は僕が思っている以上に小さくて、ああ、どんな時でも見上げれば夜空はそこにあって、なんだかキリトの剣の輝きにもよく似てる気がするな。そうだ、キリトの黒い剣、夜空の剣って名前がいいな。どうだい、キリトとその剣ならできると思うんだ。この小さな世界を夜空のように優しく包むことが。夜空の剣、ああ、いい名前だ。ありがとう、ユージオ。